そして今そういった価格がわりかし高騰していて順風満帆なリンゴ産業に思えますが、過去を振り返るとそんなことはありませんでした。申し訳ございません。失礼いたしました。お邪魔しております。申し訳ございません。ありがとうございます。佐世都です。この現在守ってきていただいた、代々守ってきていただいた農家の方々のおかげで割と安定しているリンゴ作業。ただ私も小学生の頃でした。台風19号これによって弘前のリンゴは、津軽のリンゴは、青森ですね、青森県全体の農作物大変甚大な被害が受けました。私の先輩も当時大学進学を希望していたのですが、両親が農家をやっており、この台風19号によって大学進学を諦めた、そういった先輩もおります。そしてまた私の大先輩から聞いた話、私も全く知りませんでした。リンゴにおいて約50年前ですね、山川市場と言われていた時代があったそうです。この山川市場、どういった語源から来ていたかといいますと、リンゴの値段が安すぎて、今でいうリンゴ箱1箱100円とか、そういった時代があったそうです。それを市場に出しても赤字を被るだけなので、山に捨て川に流し、せっかく一生懸命1年かけて作ったリンゴをただそうやって捨てていた時代、それを山川市場、そういった時代があったそうです。今この近くにリンゴの倉庫、北谷アップルさん、中央製菓さん、ここを作られた、今一生懸命ここまで大きく作られた大先輩方、その方々がその山川市場の時代に一生懸命努力して、なんとかリンゴの価格を上げよう、そう言ってまずは流通からだと、トラック1台で関東へ行き関西へ行き、一生懸命流通ルート、そのリンゴのルートを全国に作っていただいた大先輩方の方々のおかげで、今のこのリンゴ産業安定したり、安定したと言えないかもしれませんが、今の弘前、青森県のリンゴ産業というのは存在しているものだと私は認識しております。ここを落とすことなくこれからも発展させていくため、これにはやはり新規就農者の圧倒的な支援が必要です。今も国や市は支援策というのを打ち出しており、その恩恵に預かって新規就農者一定数増えているとは思います。ただ全然足りない。ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いいたします。福田雄介です。よろしくお願いします。今の現在の市がやられている支援では、新規就農者に対しての支援全く足りてない状況です。私の知人、後輩たち、若者たちも、先輩リンゴやってみたい、俺は農業やってみたいんだ、そういう人間はたくさんいます。ただ今の会社を辞めてまで、安定した収入を捨ててまで、その思いを形にできるか、そこにはとても不安がある。そしていざもし始めたとしても、どうやったらいいのか、もう一から何をしていいのかさっぱりわからない。そこの学習システム、ありがとうございます。いらっしゃい、お気をつけください。ありがとうございます。そこの学習システムもしっかり構築しなくては、安心して農業を始めることは
できない。ここが新規就農者がまだ増えない、増えていかない、しっかり増えていかない原因だと思っております。そこを解消するために今も一応市の方でやられてはおりますが、新規就農のための学習システム、ここをもう抜本的に変えてしまう。もっと簡単に、もっと分かりやすく、もっと一元化したその情報源、そういったことをまず構築し、まずはその春から万全の体制で始めれるように、そういった学習システムを整える。そして就農してからも安心してしっかり素敵な作物を作っていけるように、師匠弟子のシステムを作る。これはですね、その今の農業の、農業地、ごめんなさい、畑のマッチングシステム、畑をやめたい方とこれから始められたい方のマッチングシステムというのはあるんですが、農地流動化、この流動化の、マッチングシステムですね、これはあるんですが、その後のマッチングシステム、その継続って言えばいいんでしょうか、農地を譲った方が農地を譲り受けた方にそのまま知識と経験も継承していく、そういったシステムがあれば安心して、両方ですね、譲られた方も譲り受けた方も安心して畑を続けられるのではないでしょうか。そこに関してはその師匠の方にもしっかり、まあ、あまりお金の話というのは私はしたくなかったんですが、しっかり給料とか何かしらの形で譲られた方の方にも支援をしていく、そういったことで、もし万が一そこに給料を出せば、畑をやられている方がなんかうちの師匠あんまりちゃんと教えてくんねんだよ、そういったこともなくなるのではないでしょうか。師匠ちゃんと給料もらってるんでしょ、ちゃんと僕にちゃんと教えてよ、畑をやられる方もそういったことがちゃんと言っていけますよね。まずその市でその支援のシステムの構築、そこをしっかりやっていければ安心して畑を始める人が増えていくのではないかと思います。他にもたくさんその支援策というのは考えているんですが、ちょっと今日はまた別な視点でね、私昔からちょっとファッション業界、ファッションが大好きで、そういったところにも、関心を強く持っております。